はい、今回レクサスの大型 SUV 新型 TX に関する追加情報がまた何点か入ってきて、内装のデザインとスペックで装備関連と価格と値時期について紹介していきます。で、グレード名称パワーユニット法が判明して、 TX350 で 500H と 550H ですね、プラスプラグインハイブリッドの設定が判明して、車格的には TX、LX、で GX があって、RX、NX、UX、LBX ですね。まあ TX か LX どちらの方が車格が上かっていうのはあるんですけどね。まあ全長だと TX の方が長くて、全高だとですね、LX の方が高くて、TX はまあシャープなデザイナーだけあってですね、全高は低めとなっていて、また動画内後半で車体サイズの方ですね、比較して、でプラットフォーム GAK プラットフォームを採用し、新型 NX、LX、RX でも磨き上げてきたレクサスならではの走り、レクサスドライビングシグネチャーを実現して、デザインの方がレクサスの新たなフロントフェイスユニファインドスピンドルグリルを採用するとともに、実用的エレガンスをコンセプトに機能性と品質を両立で、インテリアの機能性に配慮しながら上質感を表現し、本格プレミアム SUV としての最新装備と上質な素材を採用して、で新型 GX、新型 LX よりも広い室内空間を提供するとともに、優れた走行性能、乗り心地、遮音性が大幅にアップ。で3列目シートは大人2名ゆったりと座れる空間で、車外からの乗降性能をですね、GX、LX よりも向上していて、ラケットスペースに関しては3列目シート使用時でも570リッター、3列目シート収納時で1625リッターで、で、2列目も収納した場合の荷室容量が2746リッターですね、まで拡大して、で、新型 TX の装備類として14インチ、タッチスクリーンを備えたマルチメディアシステム、レクサスインターフェースが標準装備。で、あとは 12.3 インチデジタルメーター、電動チルドテスコ、運転席助手席パワーシート、ステアリングヒーター、カラーヘッドアップディスプレイ、2列目シート用、エアコンシートヒーターが全グレード標準装備。で、さらに上級グレードにはハンズフリー、パワーバックドア、大型ムーンルーフ、ワイヤレス充電、21スピーカー、マーク・レビンソン、プレミアムサウンド、で、ETC2.0、ナノ EX ですね、標準装備となって、で、TX の場合ですね、新型 NX と同様に E ラッチシステムを採用して、で、スペックの方は上が新型 TX、で、下が新型 LX ですね。TX の全長が5メーター16センチ、全幅1メーター99の全高1メーター78センチ。まあ全長そこまで LX と変わらなくてですね。LX 全長5メーター10センチなんで6センチ TX が長くて、全幅同じの1メーター99センチ。で、全高1メーター88.5なんで、10.5 センチですね。TX の方が低くて、まあ両者とも取り回しはしにくそうで、全高はそこまでですね、運転には支障がないと思うんですけど、全長6センチ TX の方が長い分 LX ですね、運転はしづらそうで、ホイールベース TX 2メーター95センチ、タイヤサイズが2種類 255-55R20インチ、 255-45R22インチ、アルミですね。で、最小回転半径6メーター5メーター台ではなくて6メーターですね。で、エンジンに関しては冒頭で紹介した通りですね、3つ。1つ目が直四 2.4 リッターのターボ車 TX350、 エンジン275馬力 43.8kg、 これがベースですかね。で、直四 2.4 リッターのターボハイットが TX500H、 T24ANFTS で、こちらに関しては F スポパフォーマンス専用ですね。エンジン372馬力、555ニュートンメートル、56.4kg、モーター 82.9 馬力、292ニュートンメートル、29.8kg、
ギアモーター79馬力、169ニュートンメートルで、で、3つ目がプラグインハビットですね。TX550H プラス、V6 3.5 リッタープラスモーターで、システム合計で412馬力ですね。まあ、価格的にはこれ一番高いでしょうね。価格の方も判明していて、最新燃費 2.1 リッターターボでも 8.9 キロパーリッターあってですね。で、ハビットの方はそんなに燃費良くないですね。10.2 キロパーリッターで 3.5 リッター PHEV、 12.8 キロパーリッターで EV 構造可能距離が85キロですね。で、トランスミッション 2.4 リッターターボが8速オートマで、ハビットの方が6速オートマですね。ターボハビットですね。で、PHEV 3.5 リッターが CVT となっていて、で、駆動方式が、肉が TX350 のみですね、設定で。で、あとは、四駆ですね。ダイレクト4、全エンジン、TX350 と 500H と 550H プラス、で、乗車転用3レシート7名乗車ですね。GX だと5名乗車と7名乗車なんですけどね。だから232ですかね。ベンチシート2列目。で、安全装備。最新式レクサスセーフティーシステムプラスが全グレード標準搭載。探知がミーハレーダーと単眼カメラ。で、機能類が進化アタプイクラッシュセーフティー、横断歩行者、認証探知式。ブレードスキャン、アダプティブハイビーム、LED コーナリングランプ、全車速のクルコン、デートエーシング、ロードサイン、ブラインドスポットモニター、ドライバー上位対応システム、停車時警報機能、デジタルインナーミラー、先行車発進押しやす機能、プラスサポート、パーキングサポートブレーキ、レクサスティームメイトアドバンストパークですね、設定していて、まあ、車格的にも全機能ですね、標準装備で。で、車両価格、まず兄弟車 RX が664万から900万ですね。で、LX は1250万から1800万で、新型 RX と LX の間の GX に関してはですね、新型 GX オーバートレール仕様が1235万で、標準車の方はまだ分かってないですけどね、まあ1000万前後だと思うんで、GX に近い車両価格ですね。 TX 825万7千から1089万7千米国での車両価格を日本円換算にしてですね。で、発売時期、レクサスは新型 TX 去年の6月9日に発表して、10月11日にですね、発売で、プラグインハビット550H プラスに関してはですね、今年の初旬に発売して、現時点だと北米専用車、日本では発売ですね、今のところ未定となっていて、まあそれでも GX みたいですね、日本で発売する可能性もあると思うんですけどね、まあ現時点では未定となっていてですね。はい、今回レクサスのラージ SUV の新型 TX に関する最新情報として、長安のデザインとスペックで、装備関連と価格と発売時期について紹介しました。